3、2、1。次の試合、手前のコート2番対4番、得点1番。奥のコート6番対8番、得点5番お願いします。次の試合、手前のコート2番対4番、得点1番。奥のコート6番対8番、得点5番お願いします。2番チーム1人追加しましたので、交代の確認だけお願いします。2番チーム1人追加しましたので、交代の確認だけお願いします。奥は6番対8番です。奥のコート6番対8番です。はい、それでは始めます。
手前のコート1番対4番、得点3番、奥のコート5番対8番、得点7番、お願いします。次の試合、手前のコート1番対4番、得点3番、奥のコート5番対8番、得点7番、お願いします。手前14、奥58です。手前14、奥58です。30秒、30秒。15秒。5秒前。3、2、1。30
4番対8番、得点2番お願いします。次の試合、手前のコート3番対7番、得点1番。奥のコート4番対8番、得点2番お願いします。手前37、奥48です。手前37、奥48です。得点番手前1番、奥2番お願いします。はい、始めます。
手前のコート2番対3番、得点4番、奥のコート6番対7番、得点8番お願いします。次の試合、手前のコート2番対3番、得点4番、奥のコート6番対7番、得点8番お願いします。試合中はマスクの着用だけお願いします。試合中マスクの着用だけお願いします。僕の方ジャンプボール得点番チェックお願いします。ジャンプボール得点番チェックお願いします。お願いします。